ギラファノコギリクワガタ、コーカサスオオカブト、ヘラクレスヘラクレス、パラワンオオヒラナ、まだ最強は決まっていない。昆虫王、予選大会のスタートだ。優勝と準優勝が次の大会に行けるぞ。第1回戦第2試合はヒメカブトが勝利した。続いての試合はグラントシロカブト VS ミヤマクワガタ。この2中のどちらが勝つか、みんな応援してくれ。グラントシロカブト、鮮やかな白い体色が人気、ヘラクレスオオカブトの仲間です。初代王者ヘラヘラおじさんを目指してトーナメントに参加している。必殺技の角落としはとても強力だ。アメリカの砂漠地帯に生息しています。ミヤマクワガタ、頭部に冠状の突起を有する。オスもメスも足で踏ん張る力が強く、樹皮や人の体にしがみついた時には足の爪部分から少しずつ剥がしていかないと引き剥がせないほど。通常は黒色だが、金毛ミヤマと銀毛ミヤマも存在すると。生息地は日本に生息しています。シロ、頑張れ。長宮さんだ。私実はミヤさんのファンなの。姫ちゃん、僕がいるのに。あんた、またいたの？ミヤさんはクワガタ界の名俳優だからな。オスはつらいよ奮闘編のミヤさん、激渋だったぜ。なに、主演オス優勝より惜しい主張ができてしまったね。僕だって負けられない。絶対に勝つんだ。行くよ、スローダックル。どうだ。ふむ、一回戦からなかなか難しい。こちらも負けるわけにはいかないよ。シザースリフト。うわあ、ミヤさん強い。では続けていかせてもらいやんすよ。ゼリー金シャイ。お待たせいたしやした。銀さん渋い。本気で行かせていただきやす。空は風情があって好きよ。見せよう我が美儀を。この光は鱗粉？あれ、目が見えない。必殺銀ギラギ。うわあ、シロ、大丈夫、まだ戦える。うむ、なかなかしぶとい。ならばもう一度フラワンシャイ。さてそろそろ我が鱗粉で目が見えなくなった頃、とどめといきましょう。必殺銀ギラギ。何、避けだだと。僕はアリトナ、砂漠の育ちなんだ。砂で目が見えなくても耳や気配で対応ぐらいできるさ。ならばもう一度セイデミンシャイ。この感じは、しまった。ゼリーの効果だ。今
レディーカモン。続けていくよ。うわあ！スノー！ミヤさん、強かった。いよいよ我の番か。続きが気になるそこの君、高評価、チャンネル登録よろしく頼む。第1回戦第3試合はグラント白カブトが勝利した。続いての試合はコーカサスオオカブト VS 黄金鬼クワガタだ。次回も楽しみに待っててくれよな。